9月18日、特慶セキュリティ平塚総合体育館で、神奈川県高校バスケットボール秋季大会の決勝戦が行われました。神奈川県の高校の頂点を決めるとともに、12月に行われる全国大会ウィンターカップに出場する県代表を決める予選も兼ねた大会です。女子の決勝戦、去年の覇者鵠沼高校に挑むのは横浜立野高校です。両チーム主導権を譲らない一進一退の攻防が続く中、第3クォーターに鵠沼のエース村上選手がスリーポイントシュートを立て続けに決め、横浜立野を突き放します。持ち味のディフェンスでリードを守り、鵠沼が優勝を決めました。男子決勝戦は桐光学園高校対横浜清風高校、激しい競り合いが続き、迎えた終盤第4クォーター、桐光学園を追う横浜清風が土壇場で同点に追いつきます。試合時間残り30秒という場面で、桐光のキャプテン島村選手が落ち着いてシュートを決め、最後は69対66で横浜清風を下しました。決勝戦の模様は10月7日、8日に録画放送されます。ぜひご覧ください。